さんこんにちは、ダイヤチャンネルです。はい、じゃあ今日は新しいトースターを買いましたので開けていきます。イエーイ。じゃん。アラジンのグラファイトトースターを買いました。イエーイ。これね、0.2 秒で点火で 1.5 分から2分でこんがりサクサクのトースターが焼けるということで、これに決めました。デザインも可愛いですよね。はい。でね、アラジンとバルミューダっていうトーストで迷ってたんですけど、バルミューダの方はピザ非対応だったんですよ。いや、ピザは焼けないとダメでしょうってことで、こっちのアラジンにしました。はい。ちょっとね、パンを焼いていきたいと思います。こうやってね、扉を開けた時に、こうやって中の網もちゃんと一緒に出てきてくれるのがいいですよね。今の出てこないんで、扉だけがバコーン。とってもありがたいですね、これはね。よいしょ。じゃあ、早速焼いていきたいやこうかな。はい。で、この新しいトースターのために買った、パン屋さんのホテル食パンを焼きたいと思います。ちょっとね、焼きたてを買ったのでちょっとヘニャヘニャになっちゃって、ちょっと形が崩れちゃって、ちょっとこれを早速焼いていきたいと思います。よいしょ。こうでいいかな。おお、すっげえ明るくなるの早っ。おー、いや前のはさ、なんかじわじわ明るくなっとったやん。え、これつまみを回した瞬間だね。すごいよ。すごい。うわー、楽しみ。これはパンくずトレイだって。これ出しといてもいいかな。いやー嬉しい。お、いいんじゃない、いいんじゃない。もうちょっとか。うわ、もういい匂いするよ。ちょっと間違えて長めにすると焦げちゃいそう。わ、チンっていった。チンは言うの？いや、言うけど。もう気持ちもうちょっとしようかな。ちょっともうちょっとこんがりめに。見た今。ちょっと見て。ほら。これなんかパンくずトレイだって。でもそれ下に入れとかなかった。ん？あ、そういうこと？うん、中に入れとかないと。あ、そうだな。あ、そうか。あ、そうか、そういうことか。で、いつでもそれ掃除が簡単ってやつでしょ。あ、そういうことか。うん、いい匂いしてきた。うん、中もよく見えるし。あ、いいんじゃない、これぐらいでいいわ、私。ほら、ちょっとお皿ちょうだい。あ、耳がちょっと焦げちゃった。よし、では実食。あー、これはいい、期待できるぞ。ほら、美味しそう。やば。はい、じゃあ食べてみます。まずはマーガリンだけで。バリバリ。砂糖で。うん。うん。うまいっしょ。うん、外はサクサク、中はもちもち。
ねやっぱ。どうですか？